しいやばい、これやばい、ダメだこれですよ、本当はすごい、これぐらいで歩いてください、ハリケーデンからこんにちは、ビオハリ、そして今日のモデル、リコさんです、こんにちは、はい、そして4週ぶりのメンテということですけども、はい、なんか結構ボロボロな感じですけども、ちなみにじゃあ1個ずつ聞きます、首肩は伸ばさない、腰、股関節、腰、股関節も痛い、不眠は寝れないです、鼻炎は鼻詰まりです、ボロボロじゃないですかですよね、いつものペンギン歩きの足は大丈夫ですか、足も上がんないんですよね、重いですか、なんかあったんですか、普通に日常生活日常生活普通に送ってどんどんボロボロになって、うん、またあれですか、16時間撮影とかあったんですか、いや、最近そこまで長いのはないですね、なんでボロボロになるんでしょうね、なんでだと思います、なんでなんでしょうね迷宮入りじゃないですか迷宮入りね、皆さんなりますよね、ならないです、ここまでボロボロに皆さん、首肩痛いとか腰とかね、直してないんじゃないかってありますけど、洗車してね、1ヶ月、2ヶ月だってね、1ヶ月もいろいろやってる条件によればですね、まあ黄砂みたいに泥だらけになったりもしますから、日々の疲労回復っていう治療はですね、これも月1メンテナンスを最低限する、もうボロボロの人は月2通ってる方もいますよね、そうすると仕事のパフォーマンス、コンディショニングが大事です、コンディションボロボロ、何起きたんですかね、なんか恋愛でこうなんかちょっとキュンとしてなんかイライラしてるんですか、ないですね、キュンがないです、キュンないですか、ラインが来ないじゃないのないですか、ちなみにインドの時に僕毎日 LINE を子供の写真を送ってくれって言ったら、インド滞在移動も全部含めて9日間行ったんですけど1回ずつ送ってきたのね、なんで送んないの、そんなそれめんどくさいじゃん、1個の映像を見てればいいじゃんって、いやいやいや、ライブの今日こうでしたとか子供ご飯食べたよって、そういう写真が俺は欲しいんだよ、いらないでしょ、そんなめんどくさい、いやいやいや送ってくれよみたいな、あんた寂しくなんだよね、決して次回はしますねっていうコメントは得られず終わりましたまあやきもきは僕もしませんけど、どうせそんなもんだなと思って、もうちょっとやきもきしましょう、ドキドキした方がいいですよ、エネルギーが回りますから、気がこれどこまで続くんですかね、オープンで、はい、まあ、ということで、はい、いきたいと思います、それでは行こう、はい、では腰足ですけども、では腰の動き見ていきたいと思います、右ひねってみましょうか、ロー、なんかすごい頑張ってる感じがしますけど、ドヤ顔されてるじゃあちょっと歩いてみましょうかね、まずね、若干やる気がない感じですけど、ちょ、足踏みしてもらっていいですか、ゼンマイが切れたおもちゃみたいになってますけどひどいひどいっすね、これひどいと思いますマジで大変なんですよ、中継するのもちょっと直しましょう、足のむくみ、ふくらはぎやばいのも10円と1円、10円と1円で改善します、でですね、1個は10円の上に1円、もう1個は1円の上に10円っていう感じで、まず右の心脈に10円を貼ってその上に1円ね、で左の心脈に1円を貼ってその上に10円でございます、はい、では足踏みトライ、おお、割と上がるようになりますね、はい、上がりますね、ちょっと歩いてみてください、はい、あ、すり足がなくなりますね、ということで11円貼ってもらいます、なかなか大変でしたけども、まあ、しっかりと治療していきたいと思います、それでは、はい、腰足ですねの治療なんですけども、基本全身調整をしてからやるんですけども、全身調整は他の動画でしていますので、
これからですね、背中と足回りですね、包血を取って針をしていきたいと思います。でちょっとなんで多分今日は最悪の時よりいいんで、多分そんなに痛がらないはずなんですよ。前振りだな。大丈夫なはずです。全然大丈夫でしょ。いやまだ。いや吸ってますよ。ちゃんと。でもそこやばい。そこやばい。防御がないんですよ。ブロックが。ここなんですね、やっぱりね。こうちゃんと上げながら。大丈夫ですか？大丈夫じゃない。大丈夫。ここです、ここ。うわ、ここはやばい。痛くないはずが、おかしいな。やばい、これやばい。ダメだ。やばい。やばい。そんなでもあります、これ。そんなでもあります。すいません。めっちゃやばい。圧が強い。では足ですね、背中終わりますので足いきます。今日そんなにいつもよりはむくんでないですね。いや圧弱めにいきますか。弱めでもだった。大丈夫ですか？大丈夫じゃないです。大丈夫です。やばいっす。ちょっとやばい。これ以上やると壊れそうなんで吸引します。ちょっとサイズがおかしくなっちゃいました。はい、それでは時間になりますね。足、背中取っていきます。トゥーバーで、あ、これやばい。結構足が弱かったです。足出る人もいる。あれ、あ、はい、それでは腰、足針をしていきたいと思います。ふくらはぎの方ですね、だいぶ取れてるので、
そんなに激しい針はいらない。10分ほどレッスンみたいな。はい、それでは時間になりましたので、足腰の針取っていきます。こうです。はい、で動きチェックしてみたいと思います。それでは全身疲労と足ですけども、じゃあちょっと立っていただいて、はい、足踏みどうですかね。はい、めちゃめちゃ足上がってる。足上がってる、軽い。ちょっと歩いてみましょうか。はい、いいかね。もうめちゃめちゃスタスタいってますね。はい、すごい、はい、軽い。じゃあ歩いていたらもう全然違いますね、はい、ちょっと足踏みしてもらっていいですか。もう全然上がるじゃないですか。これですよ、本当は。すごい、これぐらいで歩いてくださいね、はい、よいしょ。いや、本当に良かった。はい、足がだるいとかですね、パンパン、疲労が溜まってる、よくむくむっていう方ですね、こういった施術受けるとむちゃむちゃ良くなりますんで、ぜひ受けていただければなと思います。ここはですね、研修センターですけども、うちの院は銀座と横浜にあります。概要欄からお問い合わせいただければなと思います。またこういった施術できる先生方も450人ぐらいおりますんで、お問い合わせいただければなと思います。あと皆さんに最後お願いがあるんですけど、このチャンネル見ていただいている方、8割9割の方がまだチャンネル登録いただいてないので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。はい、ということで足どうでしたか。足が上がるようになりました。すごい楽です。よかったです。では最後、チャンネル登録と高評価、マジでモチベーション上がりますんで、よろしくお願いします。次の動画でお会いしましょう。ここにしてもボロボロ。何起きたんですか。なんか恋愛でこう、なんか直線としてなんかリアルしてないっすか。ないな、これじゃないの。ないです。